但是没有很齁。右側通路になります。ご利用なければロビーまでお進みくださいませ。いらっしゃいませ、こんばんは。ベッドルーム、ベッドケージに利用なければロビーまでお進みください。余分なベルトは胴衣の裏に押し込みます。胸ベルトのバックルもしっかり装着してください。
いらっしゃいませ、こんばんは。雰囲気をしないでもない。本日は東京九州フェリーソレイユをご利用いただき誠にありがとうございます。本線ソレイユは横須賀港発新門司港行きでございます。本日の会場模様はところにより少々波立っております。波の高い海域を航行する際には船体が多少揺れることと階段の上りよりドアの開閉お支払いは現金のみとさせていただきますので、あらかじめご了承ください。お客様へお願い申し上げます。モバイルバッテリーなどのリチウムイオン電池はお取り扱いによって発火・発煙の危険性がございます。船体事故防止のためお取り扱いには十分ご注意いただき、お客様のお手元にて管理をお願いいたします。また、通路の手すりは心の補助や船体動揺時の安全のためのものです。タオル類などはお気に入りませんよう。
制限区域となります。下船まで立ち入ることはできませんので、あらかじめご了承ください。何は心の中で賢者の道を持ってほしい。後世の文化を伝え、民を守る。それでは皆様、明朝までごゆっくりとお休みください。
食用のクロワッサンとバターロールの販売。あ、セット。あ、はい。皆様、下々途中までの線路にゆっくりとお急ぎください。この度のご乗船誠にありがとうございました。All passengers, good morning. Welcome aboard Tokyo Vision Trail, Bangkok Ocean Moji. This is Captain Fukubo speaking. We departed from Yokosuka last night, and now we are navigating off Cape Shionomisaki in Hakata Prefecture.
当すいません。
1名様でしょうか。はい、はい、どうぞ。
います。本線ソレイユは現在新門司港郊外を航行いたしております。およそあと50分少々の定刻21時午後9時の入港予定です。ご案内申し上げ